お前が気になるって言ってたあのゲーム買ったぜ。会ったばっかの頃はゲームっ子だったな。うちゲームとかなかなか買ってもらえねえんだよな。おいゲームっ子二度と俺をそう呼ぶな。今日うちに来ないか。明日休みだし、なんなら泊まってけよ。いいのか。いいに決まってんだろ。合宿か、楽しみだ。純の家泊まれ。釣られて気づかなかった。それって私も行っていいの。ゲーム様々だわ。断ってくれ。待って、トモちゃん、断るっていうのはね。ないのよ。トモ、一緒に帰ろうぜ。ミスズたちと帰るから。はあ、悪あがきね。じらしているみたいで。逆に逆に。親父、今日順次に泊まるから。どうした、行っていいぞ。今日は純の家に泊まるから。は、まだ先の話だと思ってたけど。孫の名前。気が早いんだよ。全く心配されねえってのも。これ母ちゃんが持ってけって。今日うち親いねえんだ。うちの親に用事あったのか。純のカレーはうめえな。お前の料理はたまに食いたいな。ところで風呂ってどうすんだ。借りるつもりで来たんだけど。俺が入ったばっかだから沸かせばすぐに入れるぜ。ならこれ食ったらすぐ入ってこいよ。シャワーでいい。タオルはここに置いとく。どうした。ほっぺたどうした。なんか赤くなってるぞ。でも私のこと意識してんのか。なんか妙に気まずいな。おっしー、とも、ゲームやろうぜ。Girl, you looking fine on this evening. Stealing everybody's hearts, you've been thieving, oh. Even on my mind, got me dreaming. Reading in between the lines for the meaning, oh. I can see the hints that you throw my way. Why you acting like a stranger, you know my name. Yeah, the way you shine, girl, you beaming. We've been wasting all this time.